石川ミリオンスターズ対富山 GRN サンダーバーズ日本海リーグの公式戦第29回戦、試合終了までお伝えしたいと思います。3球勝負に来るか。うー、全く逆球でしたけれども、バッター空を切りました。スイングアウトの三振、スリーアウト。1回の表、富山 GRN サンダーバーズ得点ありません。ここ数試合は結構上げてるというイメージがね。お、ナイスバッティング、綺麗なヒットですね。ピッチャー林、第2球インスタート、ワンバウンド、立ったままセカンドへ。いいですか。第5球アウトコース、ストライク。林、第3球打ってった、レフト、カットボールがあって、こちらの球取りました。初球打って、ファーストゴロ。吉田、4球打って、これはショートの頭、センター回り込んで取って、吉田はセカンドへ。素晴らしい走塁ですね。ナイスラン。スウェー、2球打ってって、1塁ファーストゴロ。これもまた自ら打ったんだ。スリーアウト。7球高め打った、ファーストナイスキャッチ。室峰、点は取られてはいけない。打った、セカンドクラッチ、取りました。初球綺麗にエンドランできました。今回の裏、石川の攻撃、打って、ショートゴロ、バックホーム。面白い当たり、間落ちるか、落ちた。二塁ランナー、三塁までホームイン。石川、1点先制。第3球、打って、ショートゴロ。ショート今君からセカンドへ渡って、スリーアウト。吉本、おお、窮屈なスイング、空振り。ピッチャー、センター前へ抜けていきました。センター前へ、投げた、空振り三振。打ってセンター前へ、はい、点リード。打って三塁ゴロ、抜けた。これはストライクだ。ちょっと今日は、いったー、センターこちら向き、当たりは良かったですけどね。チェンジ、3球で決めた。次のボールはどうでしょうか。空振りの三振。一二塁間、友田が追いついた。ベースカバーのピッチャーへ送って、ナイスプレー。
ランナーもうスタート、うん、完全に裏を突っかかれました。4球目、これは右中間に飛んでいる。4球目、空振り三振。引っ張りました。ラインにはギリギリ入りました。これは長打コース、俊足を飛ばして吉田龍生二塁に、二塁打が出ました。吉田龍生、ピッチャーのグラブを抜いていきましたが、セカンドうまく回り込んでファーストへ、これがセーフになりました。三塁に吉田、一塁にクラチです。空振りの三振、最後は園田、バットが空を切りました。2球目、サードの前、高木待って取って、ファーストへワンバウンド送球、セーフ。空振りの三振、ツーアウトまで来ました。あと一人、これはライトへボールが上がっているが、どうでしょうか。入った、ホームラン。なんと逆転のツーランホームランが飛び出しました。根本ゆっくりとダイヤモンドを一周、今ホームイン。富山逆転2対1。さあ追い込んでいます田中、打ち上げました、これはレフトへ、杉崎取りました。カウントはトゥーナッシング、外のボール、バットが回りました。悔しそうな表情の阿部、打ち上げた、内野フライ。島村がマウンドの後ろあたり、笠ガールが取りました。空振りの三振、最後は山川。富山 GRN サンダーバーズがなんと9回の表ツーランホームランで逆転に成功、土壇場での逆転勝利でした。2対1、富山 GRN サンダーバーズの逆転勝利になりました。